はい、皆さん、こんにちは、ミスタープランクスです。はい、今回はですね、今回、机の話じゃないんです。はい。机は買ったんですけど、今回はそっちの話じゃなくて、はい、こっちの話です。はい。何かというとですね、以前は、ここに ECMPCV80U っていうマイクがあったんですけど、今は、ね、つけてません。はい。で、スカイプやめたのか、っていうわけでもないです。はい。スカイプは今でもやってるし、パソコンじゃない。こっち側にね、もう置くとこがないからっていうわけでもありません。はい。それはですね、1ヶ月ぐらい前に、こちらのサウンドブラスター E1 を買いました。はい。そんでね、これ一応マイクついてるんですけどね。ここに。はい。どうせ内蔵のマイクなんて、そんな良くないし、ソニーのやつが、一番いいだろうと思ってたんです。はい、この間までは。いや、しかしですね、しかしじゃないや。ところが、この間ですね、通話してて、ちょっとね、音が聞こえにくくなったりするんですよ。これとね、ECMPCV80U っていう、そのマイクの相性が合わないのかもしれないんですけど、それでね、試しにこれの内蔵マイクで喋ってみたら、あ、すごい音質クリアだ。とね。はい。ということで、残念なことにですね、せっかくマイクお気に入りだったんですけど、こっちの方が音質良かったみたいです。はい。飾りとしてね、この辺に置いといてね、この辺に置いといて、雰囲気出すのは、もう最初いいかなって思ってたんですけど、いや、やっぱりいいやって思って。机新しく買った時にも、処分はしてないですけど、多分使うかどうかわかりません。はい。というわけで、こちらですね、5000なんですけど、そこそこね、イヤホンの音は良くなります。はい。でも、あんまりね、その安いイヤホンだと、あんまこれつけても、あんまそんな変わりません。はい。なんだっけ、高いヘッドホンとかそういうのと相性がいいです。はい。音が小さくならないっていう利点もあるし。ただ、ちょっとね、ホワイトノイズがあります。はい。というわけでね、これ通話の時に気づいたんですけど、これ音質いいみたいです。てか、いいです。はい。これはマイクの音質もいいし、高いイヤホンと合わせ、じゃない、高いイヤホンヘッドホンと合わせると、抜群ですね。はい。価格もね、5000円ってアンプの中ではかなり安いし、これパソコンだけじゃなくて、ウォークマンとかとね、ウォークマンと、つなげる。で、もともとこれ使うようなんですけど、これね、普通に結構いいです。小さいし軽いし、持ち運ばないけど、持ち運ぶ人にとってもいいっていうポータブルアンプのお話でした。はい。それでは皆さん、さよなら。